こちらの活動をより知ってもらうためにですね、はい、各地の駐屯地や基地では定期的に駐屯地祭や基地祭などが行われ、一般に公開されているということなんです。こちらをどうぞ。国民や地域社会の理解と協力を得るため、自衛隊では一般の方々と触れ合えるさまざまなイベントを行っています。そして音楽隊もそんな自衛隊の活動の一つ。陸上、海上、航空、それぞれの自衛隊にあり、自衛隊における式典や国家的な行事、隊員たちの士気を高めるための演奏、また世界各地へ遠征し国際親善にも貢献していますが、活動はそれだけではありません。やってきたのは海上自衛隊東京音楽隊の定例演奏会。会場前は多くの一般客で埋め尽くされていました。そう、国民に自衛隊をより身近に感じてもらうことも音楽隊の大切な役割の一つ。そう、実際に聴けるってすごい初めてなので、もうとにかく楽しみです。広報のための音楽演奏の中の自主的な広報ということで、防衛省自衛隊の活動をご理解いただくために音楽隊で音楽を演奏させていただいて、親近感や信頼感を持っていただいて、国防に対するご理解をとご協力をいただく、そういった目的で我々は活動しております。いよいよ演奏がスタート。実はこの東京音楽隊、皇太子殿下ご成婚パレードをはじめ、オリンピックや万国博覧会などの国家的行事にも参加。平成23年よりサントリーホールにて海上自衛隊として初めて単独でシンフォニックコンサートを開催した実力派。独奏ピアノで美しい調べを奏でるのは、国内外で数々の賞を受賞した太田沢湖二等海曹。音楽という広く皆様に親しんでいただけるものを通じて、皆様に一番近い距離で喜んでいただけるというのはすごく嬉しいことだと思います。そして新たな試みも。海上自衛隊の音楽隊で初のボーカリストとして配属されたのは三宅ゆかり三等海曹。歌と吹奏楽という新たなスタイルへの取り組みは今多方面で大きな話題となっています。本当に震災があった直後ですと、本当にこう皆様いろいろな思いを抱えていらっしゃるんだろうなっていうことを表情を見たりしても感じましたし、そういった中で本当にその中から出てきたありがとうっていう言葉が、本当に今まで学生の時には自分が歌を歌ったことに対してよかったよっていう反応は声はあったんですけれども、ありがとうって言われたことは自衛官になって初めての出来事だったので、本当に音楽が人のために役に立つっていうことがこの自衛隊に入って初めて気づくことになりました。これから先もずっと自衛官として歌を歌手をやっていきたいなと思っています。見事ね、被災地とかできっと皆さんの心を元気に、やはり音楽の力って大きいからですね。そうですね。本当にいわゆるソフトな線から自衛隊の活動の理解を深めていただこうということになるわけでしょうけどね。はい、隊員一人一人にとっても国民のやはりこの応援といいますか、激励といいますか、それがやはり心の拠り所なんですね。そういう面で一人でも二人でも国民の方により深く自衛隊を理解していただきたいというふうに思っております。さて11月1日は自衛隊記念日です。国民の自衛隊に